怒ってるし、これからのうちらを担っていくうちらの未来をバカみたいな安倍みたいな人たちに奪われたくないんですよ。生活守れ、平和守れ、憲法守れ、子供守れ、未来を守れ、子供守れ、自由を守れ、戦争反対、子供守れ、未来を守れ。こっち側から。